巨人、堀田健信のなんか独特な、新フォーム。それがこちら。なんか独特。これって一応ワインドアップか？もうワインドアップ自体が希少種やしな。やっぱワインドアップはかっこいいよな。もっと増えてほしい。アベレージ150キロぐらい出せるようになってくれよ。ちょっと野海さん。まだ2021菅野のフォームっぽい。桑田、違うんだよねー。やっぱプロの球はやべえわ。今シーズンはどんなピッチングを見せてくれるのか、巨人の若いピッチャーには期待したい。